甲子園100周年ハングル効果流れる。ハングルはまだしも、あの内容の歌詞をハングルのまま生徒に歌わせんのがおかしいんすよ。レトウよ、尊厳破壊マジで草。日本語訳は甘美の学びやって書いてあるけど、直訳は韓国の学びや。反日の歌を甲子園に持ち込むのは違うだろ。野球やってるやつ全員アホです。半島に帰って半島でやれ。すべてこいつらに勝てなかったのが悪い。レトウよ、集大勝しなりって感じだ。政治的思想が盛り込まれてる効果は問題あるな。もう甲子園やめる。歌詞の最後に思いっきり韓国の学園って歌うのはロタ。こんなの許されないでしょ。兵役かわいそす。韓国全面に出してるのに京都国際とか名乗ってるのもロ通り名っぽくて笑うわ。負けたんだ。急に会場臭くなった。みんなどんな顔してる時間だったんやろ。選手も開催日か。日本の衰退を物語っているな。気持ち悪すぎる。皆さんはどう思いましたか？ぜひコメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。